こんにちは、高橋です。お元気でしょうか。おかげさまで私も元気です。私も元気ですと、まあまあ、1月のもうちょいで終わりって感じですかね。20、今日は7かな。だいたい月末にかけて僕の場合こうレッスンが多くて、月初がまあ比較的まだ余裕があるって感じですが、そうですね。まあそろそろ新しいその入門者講座の詰めですよね。詰めていこうかと。明日明後日ぐらいかな。もうちょっと詰めていきますけど、相変わらず日々そのオンラインレッスンとかね、ビデオレターレッスンっていうのが活用いただいていて、今日もレターを送ったんですね。で、割とここ何日か連続して生徒さんの、映像動画を見せてもらって演奏を見てるんですけども、まあ、オンラインも含めてやっぱりこの柔らかい音ですかね。親指のピッキングの時に柔らかい音を出す、で伴奏をさらっとした音色に出すっていう、このたっぷりふくよかな豊かな、まあピッキングでメロディー弾きますからね、と伴奏をさらっと出すっていうのを対というかですね、セットでやってるんですけども、だんだんこの伴奏に引っ張られてメロディーもサラサラしてくるっていう感じがあって、でこれ伴奏者とメロディー弾いてる人が別人格で構えが毎回変わりますよっていう話をしてるんですね。メロディーの時はこのサウンドホールがどんどん見えてくる、この感じですよね。こっちの他の指でこう親指を下げていってあげる、この時に何て言うんですかね、親指の感覚とか体のこっちが動いてる感じに最後はなるんですが、チェックとしては分かりやすいのは目で見てサウンドホールがどんどん見えていくって、こういうチェックのやり方は分かりやすいと思うんですね。で最終的には音なのでどう聞こえるかで判断なんですが、で結果は音で、でその最初のきっかけはまあまあ頭の中でこういう音を出したいっていうイメージなんですが、それを音出させるのは動きと形なんで、まあここを見てこうできてるとかできてないとか大体分かるんですけども、最後はね、もう見ずに行きたいわけですね。最後はその体の感覚と耳で、合ってるか。で、目で見て動きがちゃんとできてるかどうかって非常に、うまくできてるできてないの、助けにはなるんですが、動きが結果ではなくて、その動きによる音まで行って最後の結果なので、動きだけにとらわれるっていうか、こう目で見えた動きって非常に角度によっては違う動きしてるように見えたりするんで、そこにとらわれないように、最後はですね、手が動いてきたらまああんまり見ずにこう覗き込んでみるとやっぱり体に負荷かかるので、どんどん見ずに弾くっていうのはいいかなと思ってますね。エクササイズがやっぱいいのは、同じ動きをもう散々やってるから、もう皆さんっていうかほとんどの方は手が動くのにまだやっぱ見ちゃうんですよね。だからこうあえて一回もう見ませんと目を閉じて練習するぐらいの感じでいくと、この感覚、動きと手の感覚、体の感覚と音っていうのがリンクしてきますので、あ、こんなに見なくていいのかと。でだいたい10見てる時のもうみんな1ぐらい見れば弾ける、もしくはその、弾いた時に間違えるの1ぐらいなのに10倍ぐらい見てる方がまあほとんどなので、一回その見なくていいんだっていうのをね植え付けていくと、本当に見る部分、ここは見なくちゃしょうがないっていうところ、まあ僕らも見ますから別に見てもいいんですよ見てもいいんだけども、もったいないことも多いので、見ないような訓練するとすごくいいところもあるんでね、そういう話をしていて、で見て分かりやすいっていうのはこういうところですね。このサウンドホールがどんどん見えてくる、で柔らかい音色で弾きたい、で伴奏をサラサラさせるには
この親指の指の腹じゃなくて、この側面ですね、薄いところ、肉の薄いところで、ここで全然こっち圧かけずに当てて、ただ指下ろすだけ、人差し指当てて止めればいいですね。でほとんど腕振りません。振ってもいいんだけど、あんま振らないです、振ってもいいんだけど、最初から腕振っちゃうと指があんま動かなくなるので、あえて最初は指だけで弾きましょうねみたいなアドバイスしてます、うん、あんまり指だけで弾きましょうって言ってもね、できないですね。違う、逆か、腕振らないで弾きましょうというか、腕を振ってもいいですよって言うと指が動かないですね。それです。で、指の当たるふわふわしたお肉の部分だから柔らかい音が出るよと。で、あまり指の肉がないところだからシャープな音が出るよと、うん、で、この伴奏でシャープな音を出そうっていう、こればっかり考えてると、この切り替えですね、構え、別人格、別人格、別人格、こう完全に別人格ですからね。別人格、こっちは手首曲がってますね、ピッキングの時は、親指ピッキングの時、それで伴奏の時はこれ手首まっすぐになる、これドアノブのこう動きがあるんですね。こっちにこうひねってるわけですよ、親指を どこ当てるか、これで音色が相当変わるので、うん、でこれ伴奏ばっかり綺麗にサラサラにしようとするとピッキングの時にこれは戻らなくて、でこのままピッキングしちゃうんですね。この細い音になっちゃうんで、やっぱこれいちいち戻して、いちいち構え変わる、いちいち変わる、まあしょうがないというか、これはまあやるしかない。だから最初こういう練習でいいんですよ。これだけ、構えだけ変える、左手いらないです。これ曲でやるから難しくなっちゃうんで、スモールステップで刻んでいった方がいいですね。多いのはやっぱりそうですね、ハイポジションとかになると難しいので、この辺で伴奏の感じになっちゃって、このままピッキングして、全部このシャープな音になる。っていうパターンもあったりとかですね。うん。あとこれ、1弦までメロディーがあるんで、この伴奏が割と低い位置で、こっからこう、4つの弦に親指を当てた状態で一気に弾くから、ボロロロンっていうんじゃなくて、一個の音がコードっていうのがスポーンって一個出てるようなこういう雰囲気になるんですけど、これ二弦でメロディ弾く曲ではね、かなり難しくなるので、これ二弦なんですね。ここ二弦だから、二弦だとやっぱここまで下がらないので、いきなりこの曲をやるとやっぱかなり難しいんですね。なので一弦にメロディーが集まる曲でやっぱ練習開始して、このサラサラの感覚が作れるようになったら二弦のところに行くと、それはもうここまで深く入れられないんですけど、二弦メロディー弾いてるからここまでになっちゃうんですね。うん、だけど同じように当てられるようになるので、うん、近い音が出るような、そしてあまり 1,2 弦弾かないんですね、この時。これ角度がやっぱついてるから、弾いちゃうとこの辺がガチガチしてくるんですね。手のひらが高い位置で 1,2 弦真面目に弾くと、これピッキングだと分かりやすいんですが、こういう角度になってるんですね。こういう角度で弾くとシャープな音がするんで、要は弦に親指が平行に近いほどシャープな感じになっちゃうんですね。これ縦に行くと柔らかい音になる。うん。
このあたりですね。まずは一弦にメロディーが集中してる曲から練習すると非常にいいと思いますね。うん、そんなところでしょうか。うん、まあ、この柔らかい音、僕は割とですね、まあ最近まで無意識にやってたんですけど、意識的にやっぱりやった方がいいなっていうのがあって、やっぱ音色違うので、この音とこの音明らかに違いますよね。で、どっちもいいんですよ。その曲の場面とかメロディーの音の質、欲しい質によって使い分けられたらいいんですけど、こっちをあまり、そうですね、僕もお伝えして、来なかったんで、今ちょっとバンバンね、皆さんにお伝えしてます。これ両方できるように。まあ、こっちをね、主にやったらいいと思います。こっちは皆さんあんまり何も、意識しないときはこっちで弾いてるんですね。そうじゃなくて、他の指のフォローですね。これ、まあ、ハーブ太田さんの映像とか見ると多分この形が多いかと思うんです。もちろん指だけの演奏もありますけど、フォローしてあげて、同じ角度で各弦に触れていくので、まあ、一貫性が出てくるっていうのが、かなりウクレレの音色のね、いいとこ引き出してくれますので、ぜひお試しください。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。またお会いできたら嬉しい。